こんにちは。今日の切り抜きニュースは自由だからでしょ。自分のやりたいことを自由にやってるだけでしょ。 NHK の被害者を守りたいと思ってからやってるんですよ。別に NHK 壊したいじゃなくて NHK の被害者を守りたいと思ってるだけ。女の子にモテるから、シンプルにそうでしょ。そうやってしたら女の子モテるんですよ。だから人間って基本的にはエッチしたいっていうのが一番強いと思いますよ。だからそれをね、自分の中で正直になれば、女にモテようと思ったらかっこいいことするんだったら、被害者を守ろうとしたらモテるでしょ。それやってたら本当にモテるわけですよ。もうモテるの飽きましたけど、いやでも飽きたっていうの分かるでしょ。もうだって女の子バンバン来るもん。もうそれはもう飽きるまでやったから、もう全然今は全然その女の子見てもあ綺麗かなぐらいしか思わないですよ。だから僕あんな女の子集めれるんですよ。逆にあんな集めた女とセックしてやろうかと思ったらできないですよ。めっちゃ女の子にモテるよ、はい、モテるけど好きな子に好きになってもらうと思わない、はい、この姿を見て好きと思う人と付き合えばいいわけやから、そうするとめっちゃモテる。だからこう支持を得ようとか好きになってもらおうと思って自分本来の自分を変えることをしない。人生って恋愛してる時一番楽しいからね。ああそうっすよね、うん、ままではない。なうまくいけへんお前ね。こういうねまだ LINE とかそのあれでインスタでやってる時が一番楽しい。慌てたあかんで、はい、少しです少しです。あのねこういう関係って本当でもガチのコツを言うとね、向こうが痛いって言うまで絶対誘ったらあかんねん。これだけは絶対間違いない。これ間違い、ほんま間違い。思うでしょ、女性は。誘われるとね、怖い。その代わりね、その代わりめっちゃマメに連絡した方がええで。マメ。で、中身に関しては絶対疑問文はあかんねん。返事を求めるような疑問文はあかんねん。はい。これ何が言いたいかっていうと、今日はいい天気やわぐらいでいいねん。さっき先生に褒められたとか後ろで友達がアホなことしてるとか、そういう、なぜ疑問文はあかんかっていうと、疑問文は返事を返さないといけないというプレッシャーを与えてしまうねん。ところが疑問文じゃないものはいくら送っても、俺は君のことをずっと思ってるのよっていう気持ちだけがいくわけ。なるほど。え、間違いないよね。ほら、だから返事が欲しいとか思うともんまかんねん。で返事が来たらもうめっちゃやったーみたいな感じで、ごめんね忙しいのに連絡くれて、もうなんかもうそれだけで人生幸せえへとかで。なるほど。こんな言葉って俺天下一品やねんから。いや多分恋愛に関してはメンタリスト大悟くんと負けへんと思うで。いやいや、それはだって超モテるもんな。おう。いやもうだから飽きてん、女性にモテることが飽きてん。もう今はだから仕事をすることが一番。顔見たら分かるもん、はいはい、女の人が自分のことどう思ってるか。でも今間違いないよね、絶対疑問文を送らないと。疑問も起こらない、ずっと相手のことは気にしてる。もうね、夜中にごめんね眠れなくてって、そんな全然いいね。こういうのはうまくいってる時はね、うまくいってる時はこの冒頭はね、だから終わりかけの時にその夜中はだかんねん、はいはい、終わりかけの時はそれだか。今この状態やったらな、もうガンガン連絡したらいいけど、もうとにかく疑問もあかんのと、連絡が来たらすぐにすぐ返すこと。はいはい、うん、そのリターンの速さもすごい大事やからね。まあでも何事も研究することが一番だと思うんですよね。だから学校で教えてくれない学問っていっぱいあるんですよ。恋愛学とか心理学とか、本来は学校で教えるべきもんだと思うんですけど、だから恋愛だけは常に
こう努力してもダメなんですよね。スポーツとか仕事とか勉強ってある程度努力するとある程度結果がついてくるんですけど、恋愛だけは頑張ると逆効果のこともいっぱいあるんで、だからそのなんだろうな、やっぱり女性の心理だけじゃなくて男性の心理もよく理解をした上で動くことってすごく大事ですけどね。あの彼女を作る方法はね、セックスしてもいいという女性に対してはとことん声かけてくる。自分がフリーな時やったらセックスしてもいいなっていうかしたいなと思う人に好き好き好きって言ってくる。皆さん分かるんですよね。で連絡先を教えておいて連絡するまで待っておく。また会わなくても YouTube で見た人。あ、それは彼女じゃないんじゃないのか。知らんけど。え、そんな彼女になるような人といきなりお持ち帰りするような人と付き合いたい。君の言ってるのは彼女を作りたいのかセックスしたいのかどっちかい。だから彼女を作りたいんやったら好きな人に声かけれっちゅう。できるだけ多くのメスに声をかけるの。ただし相手がイエスって言っても困る人に声かけたかんね。でそれで一番早い人と付き合ったの。一番早く作る方法でしょ。それ間違いないと思うよ。はい、立花隆は頭がいいのでモテるでしょうね。恋愛は本当に難しいですよね。私は誰にでも思いやりのある行動で接することを心がけています。それではご視聴ありがとうございました。政党代表 YouTuber が NHK をぶっ壊す。